第2話疑惑。おはようっす。相変わらずアニメーションしてんな。おお、ちょうどいいところに来た。ちょっと頼まれてくれんか。でもなんかちょっとネクタイとかしてちゃんとしてれば割と普通のおじさんやな。さっきまでの格好は相当おさんくさかったけど。何ですか？今日トモコ君は昼から来る予定なんだが、経理のことで至急やってもらわんといかんことができたんだよ。すまんが呼んできてくれんか。電話すればいいじゃないですか。何度もしたんだが話中なんだよ。インターネットでもやっとるんだろ。近くだから頼むよ。インターネットやってたら話中になんの？わかりました。いつの時代の話？ちょっと行ってきます。はい、ということでクロス探偵物語やっていきます。いいマンションに住んでんだな。いいマンションに住んでんな。おや、俺も給料期待できるぞ。はい、佐伯探偵事務所のクロスです。ちょっと待ってね。ここ西山智子さんの家じゃ。あ、お姉さんか。そうよ、智ちゃんに用なんでしょ。はい。知女だよ。めちゃめちゃ綺麗な人だな。めちゃくちゃ綺麗な人だな。ちょっと待っててね、ともちゃん今お風呂だから。たし色っぺーな。色っぺー、何時代の人間よ。いいお風呂だった。ああ、お約束ですわ。いった、死んだやろ。なんであんたがここにいんのよ。話なんか出しちゃってやらしいわね。お前があんなもん投げつけるからだろ。生きてた。殺人事件、はい、どうぞ。殺人未遂だよ、さっきのは。お姉ちゃん、いいわよ、こんなやつにコーヒー出さなくて。いや、あげてくれたのお姉ちゃんだからね。お姉ちゃん、出しょうよ、出しょうか。お前のお姉さんなのか。だろうよ。そうよ、お姉さんがいる推理してたやろ。骨格からして違う、違いすぎる。お前どっかで拾われたんだろ。普通に失礼。失礼ね、正真正銘の姉妹よ。あのお姉さん、お名前は？ミレーよ。ミレーさん、なんて美しい名前だ。目がハートになる。それに引き換え、トモコ古いんだよ。なんて簡単な名前だ。親の意気込みからして違う。違いすぎる。あんたね、いい加減にしなさいよ。一体何しに来たのよ。ああ、そうそう、ミレイさんのあまりの美しさに忘れるところだった。大輝先生に呼んでくるように頼まれたんだ。なんかキュウリのことでやってもらいたいことができたんだってさ。あ、そう、じゃあ行かなくちゃね。行ってらっしゃい。俺はもう少しお姉さんとお話ししてるから。なんでだよ。あんたも来んのよ。いや、トモコ可愛いけどな。それにしてもいいマンションに住んでんだな。ときめものデートみたいな。探偵事務所って給料いいのか？まさか。あの部屋はお姉ちゃんが借りてるの。私は居候よ、まあね。お姉ちゃんモデルなの。結構売れっ子だから収入いいのよ。出るも。そうか、綺麗だもんな、ミレイさん。あそこには二人で住んでるの？そうよ、実家は北海道なの。ケンちゃんは一人暮らし？あ、ケンちゃんとか呼ばれちゃってる。ご両親は？母親は俺が生まれた時に、父親は俺が11歳の時に死んじまった。え、あ、そうなの。そうなんです、一応後ろぐらい過去があるんですよ。後ろぐらいは違うな。変なこと聞いちゃって。いや、構わないよ。別に親が恋しいって年でもないし。本当に何とも思ってないの？ああ、本当だよ。じゃあさ、ちょっと聞いてもいい？お父さんが亡くなった後さ、親戚の家をたらい回しにされたりしたわけ？なんかドラマみたいでさ、興味あるわ。俺実際たらい回しされたんじゃないの？ねえねえ、いいでしょ？もったいぶらないで教えてよ。ここまでズケズケ来られるとちょっと話が変わってくるな。たく、俺の親父は死ぬ前に多額の保険金をかけてたんだ。だから
今まで何一つ不自由な思いをせずに生きてこられたのさ。保険金目当ての親戚が面倒見させてくれってしょっちゅうやってきたけど、俺は一人で気ままに生活してきた。ああそうかそうか、言い寄られてただけでたらい回しにされたわけではないのか。でも小さかったからいろいろと大変だったでしょ。それはさ、親父と住んでたアパートの大家さんが親切な人でさ、親父が死んだ後もいろいろと面倒見てくれたんだ。今でもそこに住んでるし、俺にとっちゃ親みたいなもんさ。まあ親代わりの人がいるっていうのはいいよね。やめてください。おお、楽しみ中ですね。ね、ちょっとあれ見て。そっとしとこ。いいじゃねえか、俺たちと遊ぼうぜ。不良。お姉ちゃん、おっぱい大きいね。おお、なんと、マジか。女の子が絡まれてるわ。ケンちゃん、助けてあげて。そっとしとこ。たりき本願やな。おめえが行けよ。よっしゃ、任しとけ。おお、イケイケやな。通報。もしもし、警察ですか？女の子が不良に絡まれてます。すぐ来てください。公園のボート乗り場の前です。何やってんのよ。そんなんじゃ間に合わないでしょ。おう、言っても、相手は3人だぜ。そりゃそうだよな。いるかもしれないし。これ、至って冷静な判断だと思うけどね。もういいわ。ケンちゃんには頼まない。警察に通報したんですけどって言ったら結構あっさり引いてくれると思うよ。ちょっとあんたたち、やめなさいよ。嫌がってるでしょ。最初からお前が行けや。なんだ。あんたが代わりに遊んでくれるってのかい。冗談じゃないわよ。私バカとゴキブリは大嫌い。バカとゴキブリ、なんだとこの浜。キャー、ケンちゃん手前よ。どういう目だよ。おいおい、なんだよそれ。てめえが俺たちの相手をしてくれんのか。すげえやつ一人いるぞ。どういうことよ。どういうセンスなん、その髪の毛とサングラス。バカどもの相手はしたくねえな。なんだとこの野郎、もう一回言ってみろ。お前らみたいなバカの相手はしたくねえって言ってんだよ。てめえらみっともねえんだよ。モテねえからってよ。なに。やっちまったな。てめえぶっ殺してやる。つらかせ。いいだろう、付き合ってやるぜ。なにこの茶番。なら大丈夫だな。いいことを教えてやろう。俺はお前らの学校の先生を知ってるぜ。俺たちは学校退学になってんだよ。そうか、わかった。お前ら、この俺を怒らすと後が怖いぜ。そこの、俺はお前の兄貴と仲がいいんだぜ。俺は一人っ子だ。めちゃくちゃ適当ばっか言うやん。こりゃまずい。お前そんな作戦やった。じゃあこれならどうだ。薄っぺらいよ。俺は今広末のパンティーを持ってるんだぜ。どうだ、食いついてんじゃねえ。見たいか。見たいかって聞いてんだよ。見て。ちょっと待ってね、今脱ぐから。ハイトンか。もう我慢ならに、このふかし野郎。あー、おまわりさん、ここです。こっちこっち。そんな手に引っかかるかよ。時間稼ぎしてたんだな。こいつらが女の子を襲ってたんです。ガチのおまわりさん。呼び、おい、ちょっと待て。さっき110番しといてよかった。いや、正解だね、これは。あ、かわいい子じゃない。歯ごたえのね、やつらだ。ありがとうございます。いや普通なんでお礼を言っていいのか。あの身なりで学生ナンパするとか本当にどうかしてるよな。なんのなんの、いいってことよ。こんなことしてる場合じゃないわ。行くわよ。あ、お前きっかけやろ。ほっときゃよかったのに。いいことした後は気持ちがいいな。ケンちゃんって強いのね。そうか。まあね、トモコちゃんにも見せたかったな、俺の大活躍。私、もっと見せてもらいたいものがあるわ。何？広末のパンツ。聞こえてんじゃねえか。ぎ、聞いてたのね。おお、なんだ。ここ、佐伯探偵事務所ですわね。はい、そうですが。春彦ちゃん。春彦ちゃん。春彦ちゃんを殺した犯人を捕まえて。春彦ちゃん殺されたの？は？春彦ちゃんは自殺なんかしないわ。
誰かに殺されたのよ。話が早いんだよ。違いないわ。話が早すぎる。もっと順を追って説明せ。どうなさいました？どうもこうもないわ。春彦ちゃんが殺されたのよ。娘、春彦ちゃんが、春彦ちゃんが娘使って後取り殺そうとしてそう。落ち着いてください奥さん。この人。とりあえずこちらへ。なるほど。ではもう一度お話を整理いたします。奥様、高松陽子様のご長男春彦さんが3日前の月曜日、首吊り死体で発見され、警察の検視の結果、死亡推定時刻は発見前夜の日曜午後6時。死因は首吊りによる窒息死。めちゃくちゃ正確に教えてくれたな。発見当時部屋にはすべて鍵がかかっていて、ドアにはドアチェーンもかかっていた。室内に争った形跡はなく、盗まれたものもない。これらの状況から警察は自殺と断定。間違いありませんか？間違いありません。普通に考えればこれは自殺だと思うのですが。いいえ、絶対に違います。春彦ちゃんは誰かに殺されたのです。その根拠は？春彦ちゃんは私に黙って自殺するような子じゃありません。これ親に問題あるな。それと？それだけです。え、それだけなんですか？春彦ちゃんは絶対に私に黙って自殺するような子じゃありません。いやそれだけで十分ですわ。親にしっかり告げて自殺する子供もいねえやろ。なんならそっちの方がいねえよ。お母さん、僕今から死ぬからっつって。ああ、わかりました。とりあえず現場を見せていただきましょう。ちゃくちゃ親不孝やん。あ、現場行くことになるの？ちょっと行ってくるよ。軽いな。先生に行った方がいいんじゃない？いや、俺一人で大丈夫さ。先生経理で忙しいんだろう。多分あのおばさんの勘違いだから。多分あのおばさんの勘違いだから。失礼。何してらっしゃるの？早く行きますわよ。じゃあちょっと行ってくる。本当になんか動きがしっかりしてて面白いよね、このゲーム。ここが春彦の部屋です。え、おー、相変わらずか。じゃあまあ話から聞いてっか。春彦について。春彦さんおいくつだったんですか？今年35歳。結構いってるやないか。俺より年上かよ。マジかよ。てっきり17、8、行ってて17、8ぐらいかなって思ってたのに、春彦ちゃん、春彦ちゃんって言うし、今年で35歳になりました。それなのに親より先に死んでしまうなんて、う結構行ってんな。仕事について、春彦さんはどんなお仕事をしておられたんですか？春彦は地元仙台の大学を卒業して東京の信用金庫に就職しました。はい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 。どっかで挫折してニートになってたんでしょう。あ、マンション。いいマンションにお住まいだったんですね。これは3年前に私が買い与えたものです。おめえ金持ってんな、容疑者。息子さんが誰かに恨みを買っているということはありませんでしたか？息子は、春彦は人様に恨みを買うような子ではありません。もうそれしか言わないやん、あんた。容疑者。本当に、何回か聞けるんか。ありません。何回か聞けるっぽいね。ってことは春彦も何回か聞けるのかな。自殺の動機、息子さんが自殺する動機について思い当たることはありませんか？春彦ちゃんは自殺などしません。んー、じゃあ第一発見者は誰ですか？春彦が無断欠勤したのを心配して同僚の山本さんという方が見に来てくださったんです。ああ、でもニートってわけではなかったのか。そしたらレースのカーテン越しに中の様子が見えたので慌てて警察を呼んだんです。レースのカーテン越しに？え、どういうこと？警察は管理人さんに借りた鍵で、外からのってことかな。警察は管理人さんに借りた鍵でドアを開けて、ドアチェーンを切って入ったそうです。びっくりした。ベランダにいたのかと思って同僚が。じゃあ春彦。春彦さんは一人暮らしだったんですか？私どもの元を離れて一人で暮らしておりました。春彦。春彦さんは独身だったのですね。高松家の跡取りですから、それにふさわしい娘さんを探しておりました。部屋の中なんですが、発見した時から動かしたりしたものはありますか？いいえ、春彦の遺体を運び出した以外は発見当夜のままです。
では部屋を見させていただきます。どうぞ。あー、じゃあこれで普通にポインターとかで調べていけばいいのかな。まあ適当に調べていこう。春彦の部屋のダイニングだ。え、これは？ああ、特に何もないのか。 CD 付きのミニコンポだ。まあでも金持ってそうな家だな。ただのランプだ。窓かな。うん、二重ロック式か。この鍵を外からかけるのは不可能だな。え、鍵とか調べたら変わらない？鍵がかかっていたらしい。25インチのテレビだ。なんでわかんの？一目見ただけでインチ数までわかんの？中にビデオが入っている。あとは食器棚だ。照明だ。一通り調べないと気が済まないよね、こういうの。結構難しかったからね、位置は。エアコンだ。ちゃぶ台みたいなテーブルだな。カーペット。ダイニングテーブル。こんなもんか。あとは、お布団。お布団。普通のベッドだな。窓が2個もあるって、いい家だな。ここも26区か。窓は？春彦はわざと発見されたかったのか？なんで？なんでそう思うの？カーテンは？自殺する者がカーテンを開けておくかな？あー、確かに。あ、調べる窓。鍵はかかっているし、ガラスを外した形跡もない。2枚一緒に外すのも不可能。ベランダからの出入りはありえないな。んじゃあ、この辺は？春彦の寝室。何の変哲もない机だ。電気スタンドだ。まあ、特にないか。椅子だが、他調べれるものは窓しかないのか。じゃあこっち行って、お、ドアロック。警察はこのチェーンをチェーンカッターで切って入ったそうだが、チェーンは外からかけるのは無理だとなると、犯人はどっから外に出たんだ。やはり自殺か。ここは、あ、一緒か。ドアノブ。ドアには鍵がかかっていたそうだが、合鍵があればドアの鍵を閉めていけるか。こりゃ自殺じゃないとしたら厄介だぞ。こんな普通のマンションに隠し通路なんてあるはずないし、完全な密室殺人だ。密室だね。何か分かりましたか？済んだかな。いえ、今のところは。高松さん、あなたは本当に春彦さんは自殺じゃないとお思いですか？はい、息子は誰かに殺されたのです。それはなんでなんだろうね。春彦は絶対に自殺なんかしません。わかりました。ではこの事件を正式に依頼していただけますか？この僕がきっと真実を突き止めてみせます。よろしくお願いします。オッケー、任せてくれ。警察の担当の方は何という人ですか？玉北署の斉藤さんという方です。玉北署では、その人に僕が話を聞きに行くと連絡してください。玉北署。クロスさんの名前を言っていいんですか？いや、言わない方がいいでしょう。親戚の者とでも言っておいてください。わかりました。ああ、すぐに出れるの？もうこれで。ああ、移動を。ああ、信用金庫も行ける。事務所にも戻れる。まあでもこれは警察署でしょう。玉北。あ、かわいい。これはどうしたらいいんだ。聞く。あの、ここ玉北警察署ですよね。それは入ってくる前に調べとけよ。そうですよ。ポインター。まあやるよね。太っても痩せてもいない。なかなか可愛い父兄さんだ。可愛いよね。顔な。他特に調べれるものはないかな。あまりじろじろ見てると怪しまれる。あ、すいません。呼んでもらう。ちょけたくなるな、これ。斉藤さんが正解なんだろうけど、クロス、あの、クロスさんって呼んでもらえますか？はあ、クロスさん。はーい。
いかん、俺何をやっているんだろう。これちょけすぎたらゲームオーバーになったりとかしないよね。あの、斉藤さんお願いします。どちら様でしょうか。先日亡くなった高松晴彦の親戚のものです。少々お待ちください。お待たせしました。あなたが高松晴彦さんの。なんかまたザ警察って感じの人が来たな。はい、晴彦さんのお母さんから先ほど電話がありました。この度はご愁傷様です。お気になっているかもしれませんが、おばは、晴彦さんのお母さんは自殺してないって言ってるんです。随分取り乱されて私どももいささか困りました。申し訳ありませんでした。本来ならおばがお伺いして詳しい話をお聞きするのが一番いいのですが、おばは今気が動転しているもので、代わりに僕がお話を聞いてそれをおばに伝えようということになったんです。いや助かります。私もお母さんに説明するのは多少気が重かったんですわ。あ、じゃあ聞く。検視の結果、警察の検視の結果はやはり自殺なんですか。自殺以外考えられません。おお、なるほど。他殺の疑いは。他殺の可能性はないんですか。全ての出入り口に鍵がかかっていましたし、マンションの1階ですから風呂などの窓にも全て鉄格子が入っています。それを外した形跡もありません。ドアには鍵、1階だったのか。それは外から見えてもおかしくはないような。ドアには鍵の他にドアチェーンもかかっていました。外部からの出入りは不可能です。なるほど。おお、他殺の疑い、絶対に自殺です。検視の結果、検視の結果を詳しくお聞かせ願えますか。死亡推定時刻は日曜の午後6時。死因は首吊りによる窒息死。現場から盗まれたもの、争った形跡はありません。ほう、増えてるな。自殺の動機、晴彦さん自殺の動機はないんですよね。とんでもない、大ありですよ。今回の調査で分かったんですが、彼には自殺する動機があったんです。ほう、それはどういうことです。いや実はね、お母さんには言いづらかったんだけど、晴彦は自分の勤める、なんで呼び捨てなん。晴彦さんって言えや。晴彦は自分の勤める信用金庫の金を横領していたんです。なんですって。それも少しの金額じゃない。被害総額は3000万にも及んでいます。犯罪者じゃねえか。どうやら彼は1年ほど前から会社の金に手をつけていたみたいです。3000万って。初めは小さな金額でしたが、それがどんどん大きくなってどうしようもなくなったんでしょう。何に使ってたんだろうね。聞く。金の使い道、晴彦さんお金を何に使っていたんでしょう。競馬です。競馬、ギャンブルかよ。3000万も競馬に使ったの。それに関しては彼の勤め先の同僚から話を聞くことができました。横領について。1年も前から横領していて誰も気づかなかったんですか。やり口が巧妙なんです。いいですか。まず A という口座から100万引き出します。そして A の口座の支払いや引き落としがある直前に B の口座から200万引き出して A の口座に100万円戻すんです。当然余った100万円は自分で使います。そして B の支払い前に C の口座から下ろすという具合にどんどん金額を増やし続けていったんですな。しかも同時にいくつもやっていたようです。最後には一つの口座から1000万以上もお金を引き下ろしていたようです。いたようです。というのは証拠がないんですよ。は？信用金庫の金を使い込んだ犯人が高松晴彦だという証拠がどこにもないんです。それってどうなの。もう一回横領、証拠もないのに晴彦さんを横領の犯人と決めつけるのは乱暴なんじゃないですか。いや確かに証拠はないですが、状況から見てまず間違いありません。いいですか。高松晴彦が自殺した翌日、横領が発覚したんです。つまりこういうことです。晴彦は自殺する2日前の金曜日、他人の口座から合計3000万円引き下ろしています。その口座というのは週明けの月曜日、社員への給料の支払いがあるんです。月曜日には絶対発覚してしまうということを晴彦は知っていたんです。晴彦は月曜日の朝までに3000万円を返さなければならなかった。競馬で増やしてですか。そう、日曜日には府中で日本ダービーがある。このレースで勝って月曜日に金を戻しておくつもりだったんですな。一か八かすぎる。しかし勝てなかった。そう、晴彦さんが、晴彦さんって言え。おとんかお前は。日曜のレースで勝てなかった時は自殺するつもりでいたんです。あれ、これ結構お前の憶測でしかなくないか。いや、晴彦は日曜日の5時頃、ちょうどレースが終わったあと、
駅前のベティという店で手錠を買っています。手錠、駅前の店で手錠買えんの？ああ、手錠について。春彦は首をつって死んでいましたが、後ろ手に手錠がかかっていました。なんですって？そして机の上には自殺のやり方を書いた本が開いておいてありました。これ見よがしに自殺偽装ですね。開かれたページは首吊り自殺のやり方のところで、てかそんな本売ってんの？赤ペンでアンダーラインが引いてありました。これです。引いてあるけど、あーまあそうか、手錠であれね、手を使えないようにしとかないと首を外したりしちゃうからね。首吊り自殺をするときは必ず手を使えないように固定しておくこと。そうしなければ苦しさのあまり自分でロープを掴んでしまい失敗するケースが多い。しかし自分の腕をロープで縛るのは難しいので、手錠なので後ろ手に固定しておくと良いだろう。春彦さんはこの本を机の上に置いてこの通りのやり方で死んでいたんですか？そうです。日曜日の5時に春彦が一人で手錠だから3つけろせめてくんつけろ。一人で手錠を買いに来たのを複数の店員が目撃しています。駅前で手錠を売ってる店ってどんな店なのか知りたいんやけど。以上のことから他人の口座から金を使い込んでいた春彦が発覚するのを恐れて自殺したのは明白です。いやー嘘くさいな。なんか他なんか聞ける？あ、遺留品。春彦さんの部屋からは他に見つかったものはないんですか？当初他殺の面からも捜査しましたが、第三者の指紋を含めて特に見つかったものはありません。 100% 春彦は自殺です。警察そんなこと言い切っていいの？なんか嘘くさいな。そうですか、わかりました。おばには僕の方から話しておきます。助かります。この本はいただいていって構いませんか？どうぞどうぞ、もう必要ありませんので。どうもありがとうございました。あ、お姉さん、お姉さん忙しいですか？そうでもないですよそれもどうだ、警察は暇なのが一番ですよね。じゃあ移動なのかな。一応もう一回、太っても痩せてもいない。よし、じゃあ移動するか。これはどうしようかな。一旦事務所とか行ってみるか。それってさ、間違いなく自殺なんじゃない？うん、俺もそう思った。動機から何から全てにおいて完璧よね。絶対自殺よ。完璧なんだよ、何から何までね。そうだよね、何から何まで完璧すぎるよね。そこがちょっと怪しいよね。何？どういうこと？あまりにも完璧すぎるんだよ。なんだか仕組まれたみたいにさ。当たり前でしょ、本当に自殺なんだからどこか変なところがあるの？おめえもかよ。いや、まだはっきりしてるわけじゃないんだけど、例えばさ、自殺の手引き書があるだろう。ああ、あの悪趣味な本ね。手錠をかけて首を吊るだけなのに、わざわざその部分にアンダーラインを引いて、確かに開いておくから。確かに確かに普通にかけたらその情報を一回見たら覚えるよね。手錠を後ろ手にかけてっていうのを一回読んだらさすがに覚えるもんな。俺には誰かが自殺を印象付けるためにわざとやったとしか思えないんだ。うん、そうだな。考えすぎじゃない考えすぎようよ、もうちょっと。そうかもしれないけど、もうちょっとその線たどろうよ。それとあのおばさんがかわいそうでさ、なんとか真実を突き止めてやりたいんだ。あのおばさんあんまりかわいそうじゃないけどね。あのおばさん結構難ありそうだよ。好きにしたらいい。先生、お前の気の済むまでやってみろ。はい、俺きっと真実を突き止めてみせます。よし、じゃあ早速捜査に行ってこい。あ、いいんすか、いいんすか。ベティって何？あー、ベティって手錠を打ってた店か。ここ行きてーな。はい、ということで次回またここから続きやっていきたいと思いますので、またよかったらお付き合いください。ありがとうございました。またね。